はですね、皆さん楽しかったり可愛かったりお色気があったり雰囲気があったりすごい楽しませていただいております。とても皆さんに勝てるものはありませんが、1、2を争う年の大きさで頑張りたいと思います。53歳枯れたブルースを聴きながら、今日は本家本元の三次先生にギターをお願いしております。ありがとうございます。よしきさんもどうもありがとうございます。どうぞ、ババ臭いってそういう。私ババアでございます。いやー、そんなことねえと思うよ。そうでございます。全然いける。私先ほどから心臓がバクバク、ちょっと心臓がバクバクしたので、先ほどカウンターに心臓預けてしまいました。まあ乗ってください。決まりました。今緊張しております。
ありがとうございます。どうぞ。ありがとうございます。心臓を返していただきます。